小畑チャンネルへようこそ。小林拓一郎です。今ですね、僕の留学していた町コバリスの夜10時ぐらいなんですけれども、このね、後ろに見えるウィンコフーズっていうね、このスーパーマーケットがあるんですが、ここね、僕が留学してた頃にもともと違う名前なんだかな、忘れちゃったな、なんか違う名前からこのウィンコフーズっていう名前に変わって、で24時間やってるスーパーなんですね。当時本当にこのアメリカの大学ってめちゃくちゃ勉強が大変で、でもう夜中まで勉強することがザラにあって、でちょっとね、途中でもう頭がパンパンになりそうになったら、リフレッシュに、まあ、このね、ご覧の通りこのコバリスっていうのは本当に夜行く場所もほとんどないので、そうするとね、こういうところに来て、こういうところしかないんですよ。だからここに来て、このスーパーマーケットに来て、一旦頭をリフレッシュさせるっていうね、そんなことをよくやってました。で、僕らはもう一部のね、一部の日本人の留学生の中で夜にウィンコーに行く、夜ウィンするっていう言い方をしながらこのスーパーに通っておりました。ではちょっと中行ってみたいと思います。久々に夜ウィンしてきます。いつもはね、このカートに、カート、でっかいカートを持ってちょっとシャーってこう乗りながら、この広い店内をぐるぐると回っておりました。まずは青果コーナーで、なんか何でもあるんだよね。薬でしょ、この辺なんだ、ちょっとおもちゃみたいなのかな。今お酒もあって、そうそうそう、このね、缶詰ね、留学中さんさん、特にね、よく買ってたのは、どうだっけな、クラムチャウダーがあったのよ。ここじゃないか。当時は本当によくこの缶詰にお世話になりましたね。一応僕も留学先でね、一人暮らししてたから、ここで料理はそれなりにやってましたけどね。どこに何があるか忘れちゃったの。これは変わってるわな、そりゃな。もう20年以上前の話ですから。まあ、懐かしい。このアメリカのスーパー独特の匂いがまたいいですね。並んでるセクションもすごいですね。結構ね、留学中ってよりもこれは後に僕が卒業してからオレゴン遊び来るたびに、まあ、お土産どうしようってなって、大体このスーパーで、今はね、ツアーの皆さんはニューシーズンズっていう、これはまあ本当ポートランドローカルなものが売ってるスーパーマーケットにまずお連れして、そこでお土産買ってもらってるんですが、そのニューシーズンズとかと出会う前はね、このウィンコとかこういうスーパーマーケットで、まあ、いわゆるアメリカのお菓子を買ってってましたね。この辺ね、これね、このクニュクニュしたやつ、赤はまだ大丈夫なんだ、チェリーが。こっちの黒い方になるともうすごい味するから、これこれお土産買ったらもう一本も減らなかったな。まあ、でもこれ食べられたらアメリカ人認定ってやつですね。すごい、なかなかの味です。不思議なもんで、4年留学してると最後の方食べられるようになるんだよね。今どうかな、今ちょっと無理だろうな。はい、こんな感じでアメリカの菓子がずらーっと並んでおります。色が派手、このセクション、これこれこれ、このキャンベルズのニューイングランドクラムチャウダー、これがね、昔ね、もっとでかかったんですよ。これの、これ今濃縮バージョンなのかな、これのもっとなんかね、2倍ぐらいあるようなやつがあって、それ1個とパンがあれば十分腹が満たされるっていう、若い頃の一本飯食えた頃の自分でもこれで十分腹が満たされるっていう、美味しいんだよ、これがすごい。で、一回お土産でたくさん買ってたことあって、スーツケースがえらい重くなった思い出がありますね。でもこれ美味しい、おすすめです。でかい
やつ。クラムチャウダーのこれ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 。グニュンってなってる。これですこれです。これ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 。これを買ってって、そう家でドボンと鍋に落としてグツグツ温めて、でパンと一緒に食べる。懐かしいね。もう本当特にまた。この深夜のお供だったね。深夜のお供といえばラーメンですよ。めちゃくちゃ種類あるでしょう。まるちゃんありますよ。ただね、不思議なこのチキンフレーバーとか、はい、ビーフフレーバー全部そう、こっちの方もビーフフレーバー、チキンフレーバー、これビーフ、はい、日清のカップヌードルビーフフレーバー。日本にはないね。これあの日本から友達遊びに来てここ連れてきたら、うわこれお土産にいいわっつって大量にこれ買ってましたね。シュリンプだって見て値段がほら37セントとか安いんですよ。で味はまあまあまあいける感じで、でそうあとねアメリカでそうこれに出会った、まあ、韓国の辛ラーメンですか、これに出会ってこれにハマったね。なんか週に何回食べたか分かんないぐらい食べてたね。で今でも食べてますけど日本で美味しいよね。まだこういうね本当いろんなラーメンがあって、日本からもね例えばスガキ屋持ってきたりとかも、ね、こっちに持って帰ってきたりとかいろいろやってましたけども、あすげえ今焼きそばも出てんじゃん。カップ焼きそばこのままなんだ。シュリンプフレーバーとか、ちなみに68セット学生には優しいんですよ本当に、はい、深夜の音もこんな風にして僕は学生時代夜中にここに来てはこうやってスーパーぐるぐる回りながらリフレッシュしておりました。いかがだったでしょうか。深夜のねスーパーマーケットウィンコフーズ夜ウィンをね皆さんも一緒に体験していただきましたけども、はい、そして雑誌コーナー行ったらこのコービーのねトリビュート雑誌がいくつか売ってたんで、これを、はい、買って8月23日オープン予定のグレイプパークにもこの本置きたいと思います。またぜひ皆さんこの動画いいねと思ったらいいねもよろしく、そしてチャンネル登録もよろしくね。